さすがお嬢さん、脂肪分70%オフを選ぶなんて、お嬢さん見る目があるね。脂肪分70%オフ、明治オフスタイル。おい、ルーさん、なくて、水で、私、マジで、マジで。水で拭き取る新クレンジング、ブローチ水クレンジング登場。なんだろバックハンスとゴールウェイのおとぶつ2本目半額セール。ご家族やお友達とでも2本目半額。バックハンスとゴールウェイのおとぶつ2本目半額セール。私たち G カードマイナーにお任せください。お近くのお店。バイト、俺のバイトでやるんだけど。大丈夫です。今日食った後ね。ちゃんと整理して次になりたい。いや、難しいな。あなたのカスタマーでいろんな質問お待ちしております。どうぞ。優しい味にしよう。コンコン。体に優しい味がする。山さん。